チャンネル登録よろしくお願いします。 最初に食べたカンタムホの中に入っている、カレーが本当に濃厚で、カレーの何やら辛いのが苦手な人でも食べられるカレーですね。このカレーね、ご飯や何も食べてみたくなりました。そして、こちらのパンナカメレンさんは、外側のメロンパンのクッキー生地から感じるバターの香りが本当に濃厚で、口の中にふわっと広がっていて優しい。 美味しかったんです。まるでほんとにクッキーを食めているような感じになりましたね。ちょっとコロコロと崩れていくのがクッキー感がある、そんな感じです。どちらも本当に美味しかった。ただ、こちらがね、なのでどちらもこれ共通してご視聴点数とさせていただきますけども、ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。塩分旬。 お楽しみいただけましたか？もしそうですね、チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。ではまた次回の演目でお会いしましょう。